皆さんこんにちは、渡りくるふじです。今回はギレンの予防ジオン独立戦争機プレイステーション2のゲームになりますが、こちらの続きをプレイしていきたいと思います。で、今回のプレイコンセプトはですね、第1回第2回に続いてエルランの接待プレイになります。というのも連邦軍編でまだ見れていないゲームのムービーが2つあってですね、そのうちの1つが今画面に映っているこのエルラン中将の中性値が80を超えた状態でジャブロの防衛戦を終えるというものがあってですね、現在中性値が65になっています。これをなんとか80に上げるためひたすらエルランを接待していこうと、まあ、そういうコンセプトプレイになっています。なので早速エルランには今特別休暇を与えています。エルランから検索されたものは、それがたとえ愚策であったとしてもすべて受け入れていくと、まさに接待プレイそのものになる予定です。で、攻略の方は北京の攻略が完了したので、この後はインドマドラスの攻略へと向かっていきたいと思います。兵器のセンサーはようやくガンタンクが生産できるようになってますので、これガンタンクをね、生産して数をねある程度揃えていきたいなというふうに思っています。開発の状況に関しても簡単にご紹介しておきたいと思います。で、開発はですね、今中距離支援用モビルスーツ、まあ、ガンキャノンですね。で、このガンキャノンを今開発中になりますので、これの完了次第、いよいよガンダムというのが見えてくるかなと思います。では、マドラス基地攻略に向けて準備を進めていきましょう。開発状況なんですが、対潜水艦、潜水モビルスーツ用の航空機、ドン・エスカルゴが生産できる、開発できるようになりましたので、これ開発しておきましょう。まあ、少数ですけど、生産はしたいかなと思います。で、あとは大型の潜水母艦ですね。まあ、これもちょっとあまり数は必要ないかなと思うんですが、まあ、一隻でもあれば、地球上での戦いが多少なりとも有利に進められるかなというところが期待できますので、開発だけしておきましょう。量産はする予定はないということですね。では、マドラスの攻略作戦発動していきます。進行ルートを表示します。マドラスへは北京、そしてオーストラリア、ドリントン基地、合計3つのルートを使っていきたいと思います。攻略作戦案を設定してください。なので、ドリントンにいる偏見の部隊をですね、ちょっと投入していくことになるかなと思います。あとは北京の攻略した公園、この辺りの、ね、部隊も投入ということになろうかと思います。では地理的に一番遠いですね、ドリントン基地から部隊を発進させていきましょう。ここは完成したばかりのペガサス級の教習予備艦ですね。これに偏見を乗せてご覧のメンバーできます。スレッガーなんかもここに置いてあります。ロジャースなんかも強いですからね、この辺りをうまく使えれば、まあ、かなり戦いやすいかなと思います。ちょっと待ってね、ハワイ行けない、ハワイを経由しないといけない。ちょっとルートの確認をもう一度します。攻略作戦がうまく発動できていなかっただけのようですね。なので、予定通り4ターン後に偏見の部隊がマドラスに到着します。で、この4ターン後に合わせてですね、この北京にいる部隊を投入できるようにしましょう。ブレックスの部隊もいるのか、ちょっとブレックスの部隊も再建してパイロットの設定使ってもいいかもしれないですね。では3部隊同時にマドラスに、マドラスに部隊が到着しました。マドラスの攻略戦始めていきましょう。作戦の指示をお願いします。ガンバンクも数は少ないながらもですね、今回投入することができましたので、これしっかり使っていきたいと思います。マドラスまで攻略が進めば、まあ、だいぶ攻略戦を開始します。反攻作戦の第一段階としては順調と言えると思いますので、まずはね、このマドラス攻略を優先して進めてきました。では攻略戦開始です。策略を実行します。いや、数はかなり多いな。敵が策略を実行しました。マゼラアタックが多かった前回に比べると
モビルスーツ、まあ、ザクロですね、これの数はかなり増えている。あとはマリンザクなんかも、まあ、数は少ないながらいそうですね。では舞台を展開していきましょう。でここにタンク部隊がいます。ライラとヤザンが乗ったタンク部隊、まあヤザンもライラも射撃も格闘も両方こなせるというのがあるので、まあ、今回はガンタンクに乗ってもらいます。まあ、将来的にはね、とはいえやっぱり、もうちょっと機動力のあるタンクではなくてモビルスーツに乗り換えてもらいたいと思いますが、まあ、現状一番火力のあるユニットがこのガンタンクになっていますので、まあ、今現時点では、ね、ヤザンとライダーがタンクに乗ってもらっているというところです。さて敵のユニットですが、これマリンザクじゃなくてゴックもいますね。マリンザクとゴックがいるって言った方がいいかな。なのでちょっと思ったより手強そうだなっていう印象があります。まあ、ここは確実に、数をね打ち減らしていきましょう。敵です、攻撃します。では、本格的な交戦状態に入ります。まずは敵の数の少ない水陸両用部隊ですね、これを撃破して先へ進んでいきましょう。敵はですね、ヤザンたちのいる方に主力のモビルスーツ隊を送ってきている、まあ、こういう状況ですね。こういう状況なので、まあ、ここをいかにしのぎきるかっていうところが一つポイントになりそうです。今のゴックを倒して、潜水部隊をね撃滅できたと思います。なので、南から、まあ、画面でいう下から攻め込む部隊は割と基地中心部まであっさり侵入できるかなと思うので、まあ、この侵入ルートをしっかり確保して進んでいきましょう。さあ敵の主力モビルスーツ隊をマップの北側上側に引きつけてくれている間に、こちらは潜水艦部隊が敵の基地中心部へと、まあ、まさに今突入を開始しているという状態です。なのでこのまま敵のモビルスーツ隊が戻ってくる前にですね、基地中心部の制圧を進めていきたいと思います。まあ、できれば、生産のコストが高いガンタンクは生還させたいなと思うんですけども、ちょっと危ないかもしれないですね。場合によってはガンタンクは逃がすことに専念してもいいかもしれないなというところで思っています。ではマップの上から入ってきた部隊をですね、ミディアは失いたくないので一旦さらに北側へと退避を始めています。敵のモビルスーツ隊こんだけを引きつけてくれたので、その間に基地中心部に今攻め込んでいるという状態です。まあ、かなり理想的な、まあ、おとり作戦みたいなものがハマったかなというところですね。開発部より報告します。マドラス基地の攻略作戦の途中ですが、ガンキャノンが完成の報告が、今期は中距離支援用の機体であるため格闘戦能力を持ちませんが、ジオンのザクを圧倒する高い火力を有しています。ようやく完成したようだな、連邦軍のモビルスーツが。はい、しかしまだ我々が目指すモビルスーツが完成したわけではありません。引き続き開発を進め、さらに強力な機体を作り上げてみせます。ガンダムですね。ではガンキャノンの生産開始します。これもあまり数が作れるほど余裕がないんですが、まあ、10機前後はね、やっぱりちょっと支援モビルスーツとしては用意しておきたいかなと思います。でそしていよいよガンダムの開発に着手できました。ガンダムができればだいぶ、対モビルスーツ戦が楽になると思うので、開発は引き続き急ぎたいというふうに思います。
さて、マドラス攻略戦の方ですが、順調に進んでます、まあ、基地中心部まであと一歩というところまで迫ってきましたので、まあ、手っ取り早くですね制圧を行っていきたいというふうに思います。では基地中心部こじ開けましたので制圧します。これで戦いが一気にこちらに有利になってくれるんじゃないかなと、期待できるかなと思います。はい、マドラス基地の攻略の状況なんですが、まあ、損害はあの、まあ、やっぱりね、消耗戦ここから先には通しません、だいぶ出てしまいましたけども、無事にね攻略完了できそうなところまでやってきました。まあ、意図せずではありましたけども、おとり作戦として、マップの上、北側から入ってきた部隊がね、うまく敵の武器スーツを敵部隊基地中心部から引き離してくれたおかげで、早めに基地中心部を制圧できたのが、まあ、この作戦の、勝因かなと、成功の要因と言えるかなと思います。連邦軍は戦局を覆しつつあった。地球侵攻作戦によって地上を蹂躙にし続けてきたジオン軍だが、急激な戦線の拡大と慣れない地上での戦いによって疲弊は極限に達していた。だがジオン軍の消耗だけが連邦勝利の要因ではなかった。スペースノイドごときが地球の大地を踏むことなどあってはならんのだ。早々にこの虫けらどもを地上から追い払わなければなりませんな。スペースノイドを蔑視する召喚たち、故郷を追われて愛する者の命を奪われた兵士たちのジオン兵に対する容赦のない戦いぶりこそが連邦の反抗作戦を支える原動力であった。長く続く戦い、それは人々に憎しみの心を植え付け、世界に暗い影を落とす。辛い戦いだな。一刻も早くこの戦いを終わらせねばならん。一刻も早くな。参謀本部より報告書が届いています。はい、というわけでマドラスの攻略まで進めることができました。では一旦ここでですね、エルランの中性値確認しておきましょう。今回始めた時が65だったと思うんですが、70まで上がりましたね。あと1080まで頑張ってエルラン接待プレイをしていきたいと思います。では今回はここまでにさせていただいて、次回ですね、またこの続きをプレイしていきたいと思います。